三重県中3女子死亡事件。2013年8月25日、22時55分頃、三重県三重郡朝日町で、女子中学生が殺害される事件が発生。事件の概要。被害者の女子中学生は、四日市市在住の、当時15歳の3年生、寺和ひろみさんで、この日は四日市花火大会があるため、午後から友人と一緒に、イオンモール四日市北付近で遊び、その後、花火大会を見に行った。花火大会が終わり、寺和ひろみさんは、午後10時頃に富田駅から乗車し、朝日町に住む友人と談笑するため、JR 朝日駅で下車した。近くのスーパーマーケットで友人と別れた寺和ひろみさんは、四日市市にある自宅に戻る途中に、姉から LINE で帰宅を催促されたため、帰っとるって言ってるやろ、とメッセージを送った。そして午後10時55分頃、寺和ひろみさんは友人にメッセージを送ったが、午後11時頃、複数の友人からメッセージが届くも、既読がつかないままとなったため、寺和ひろみさんはこの5分間に、朝日町の県道脇にある農地付近の空き地で殺害され、犯人は6000円を奪って逃走。寺和ひろみさんの遺体は、下着以外の衣類をつけておらず、草むらの上に仰向けで横たわっていた。事件から半年が経過した2014年3月2日夜、四日市北署の捜査本部は朝日町に住む仙石直也を強盗殺人の容疑で逮捕した。事件の経緯。2013年8月25日午後、寺和ひろみさんは友人とイオンモール四日市北付近に行き、その後四日市花火大会を見に行った。花火大会は午後7時頃にスタートし、午後8時半で終了した。2013年8月25日午後10時頃、寺和ひろみさんは友人と談笑するため、富田駅から乗車し、JR 朝日駅で下車した。仙石直也は、高層マンションの友人宅で花火大会を鑑賞した後、午後10時頃に、事件現場付近のスーパーマーケットに滞在していた。2013年8月25日午後10時55分頃、寺和ひろみさんはスーパーマーケットで友人と別れ、四日市市の自宅へ帰宅途中に、姉から帰宅を催促する LINE が入り、それに返信。そして午後10時55分頃、寺和ひろみさんは、LINE で友人にメッセージを送信。2013年8月25日、午後10時55分から11時頃、複数の友人が寺和ひろみさんにメッセージを送信するも、既読にならず事件が発覚。この5分間に、仙石直也に襲われて殺害された。8月27日に、寺和ひろみさんの父親が、警察に捜索願いを提出。8月29日午後2時半頃、警察官が県道脇の農地付近の空き地で、寺和ひろみさんの遺体を発見。2013年8月30日、三重県警が、遺体を寺和ひろみさんと確認し、四日市北署の署員、延べ110人体制の捜査本部を設置し、強盗殺人、死体遺棄事件として、捜査を開始。事件から半年近く経った、2014年3月2日夜、四日市北署は、朝日町に住む、仙石直也を逮捕した。事件現場付近では、捜査員による聞き込み調査がされたが、仙石直也は、自宅に訪ねてきた際に、顔色一つ変えず、心当たりがないと答え、さらに自身のアリバイも語っていた。仙石直也は、白を切り通したと勘違いしていたようだが、捜査員は、この時点で怪しいと思っていた。その後、スーパーマーケットや商店や、
路上に設置された防犯カメラを解析した結果、仙石直也が事件直前までスーパーに立ち寄っていたことが判明。さらに、仙石直也は犯行時、寺脇ひろみさんのスマートフォンを触っていたため、指紋が残されていたことが決定的となり、逮捕された。仙石直也は、寺脇ひろみさんの遺体が発見されたニュースが流れると、直後にツイッターで、無関係を装うツイートを、連続して投稿。めっちゃやばいやん。地元の朝日町で女子中学生の死体が見つかったって、四日市の女子中学生らしい。手の震え止まらん。家に警察来とった。事件の近くの家の人に聞いて回るらしいで。家に日本テレビの記者来たがや。仙石直也が、これらのツイートを投稿し始め、友人らは不審に思ったのか、一斉にフォローを外し始めた。その後、事件に関するツイートはなくなったが、仙石直也は、警察に対する警戒心が強くなっていたのか、次のような警察を警戒するツイートもしていた。社交帰り踏切の死角のとこに警察追って怖いなぁ思ってたら、後ろで待ってた車、見事に一定無視で捕まった。仙石直也のツイッターは、逮捕される直前の、2014年2月26日のツイートを最後に停止。報道されると、アカウントに批判の声が溢れた。ああ、怖かった。わらわら。このツイートをするまでの仙石直也は、趣味の F1 や野球のツイートをして、普通に人生を楽しんでいた様子が、見て取れた。そのため、人を一人殺しておいて、何事もなかったように、のうのうとしている仙石直也の、ツイッターアカウントは炎上した。猥褻目的で襲ったと犯行を自供。2014年3月2日の午前中に、仙石直也は父親とイオンに買い物に出かけており、三重県鈴鹿市内の路上にて、三重県警の捜査員が職務質問。仙石直也は、卒業式を終えたばかりで、三菱自動車販売株式会社に、整備士としての内定が決まっていた矢先の接触で、驚いた顔をしていたが、任意同行に応じて、午前8時50分頃、四日市南署に連行された。仙石直也は、事件に無関係であることを主張し続けていたが、警察に提示された数々の証拠に、言い逃れができなくなり、私が犯人ですと、犯行を自供。任意同行から12時間以上が経過した午後9時半頃に、捜査本部は仙石直也を強盗殺人の容疑で逮捕。裁判では仙石直也が計画もなく、突発的に寺脇ひろみさんを猥褻目的で襲い、過失で死なせてしまったことから、強盗殺人よりも刑の軽い、強制猥褻致死罪などで起訴されたため、遺族は怒りをあらわにした。仙石直也の生い立ち。生い立ちについては、マスコミの報道により、実際の近所の人たちの語る真実とは、全く違った印象を植え付けられた。仙石直也の実家は、寺脇ひろみさんを殺害した現場から、歩いて10分程度のところにある民家で、両親と祖父母、妹二人の7人家族で、家族仲は良好だった。仙石直也は、朝日町立朝日中学校時代、野球部に所属。三重県立菰野高等学校に進学した仙石直也は、野球部には所属していなかったものの、よく部の応援で、野球観戦に行っていたという。マスコミのニュースでは、成績は学年でも上位の方で、優秀だったと報じられていた。身長は185センチメートルと高身長であり、仙石直也は優しい性格で、目立たない真面目なタイプだと報じられており、学校の友人らも、
まさか事件を起こすようなタイプだとは思っていなかったようで、衝撃を受けた様子を語っていた。仙北直也は、逮捕直前だった卒業式で、友人らとの記念撮影や、寄せ書きなどを率先して行うなど、クラスでも主導するタイプの性格だった。また、クラスの気が強い同級生からは、体を小突かれるなど、いじられキャラとしての顔もあった。卒業文集に、同級生らに、いじってくれてありがとうと、書き込んでいた。卒業しても、また遊ぼう。高校で同じクラスだった男性は、卒業式で、仙北直也に声をかけられたという。一緒に何度もカラオケに行った。本当にいいやつとした上で、事件があった夏以降も、普段と何も変わらなかったのに、と語った。事件現場と仙北直也の実家が近かったことから、友達の一人がふざけて、お前が犯人だろ、と振ると、ノリが悪い様子で、笑って流した。以上のように、マスコミの報道では、仙北直也が優しい優秀な生徒という人物像を伝えてから、実家周辺の近所では、実際は真逆の人間性だと声が上がった。仙北直也の実家家族は、近所では非常に評判の悪い、非常識な一家だったことが判明。仙北直也の家族の近所での評判は、次の通り。祖父は窃盗癖があり、物音がうるさいと怒鳴り込んでくる。父親は人に会っても挨拶一つしない。仙北直也は、近所の人を睨みつけるようにしてじろじろ見るタイプ。仙北直也の両親は、モンスターペアレントだった。など、近所での評判は良くなかった。近所の人は、この地域では、玄関口だけでも、どの家か特定できるので、火でもつけられるんじゃないかと恐れて、取材には何も喋れなかった。だから取材に何を答えた、誰が何を言ったかと、みんな疑心暗鬼になっていた、と語る。仙北直也の裁判を傍聴した人は、母親が法廷で目を疑うような行動をした。父母は鑑別書の書類を放置したり、民事訴訟の準備書を提出しなかったりと、非常識な場面が多々見受けられ、仙北直也の母親は、ハンカチで顔を隠しながら入廷。ハンカチの隙間から、記者らをチラ見して、仙北直也の母親が、人目を避けるため、顔を隠していた。母親のこうした保身の行動から、仙北直也の犯した犯罪を、親として責任を取る姿勢はなく、むしろ被害者気取りでいた。仙北直也の裁判と家族の現在。2015年3月24日、土裁で裁判員裁判として開かれ、土裁は、犯行は悪質で強い非難を免れないとして、懲役5年以上9年以下の不定期刑の判決を言い渡した。検察側は、懲役5年以上10年以下の上限刑を求めていたが、土裁は減刑した上に、詳しい減刑理由を判決文に書かず、遺族らは激怒し控訴。名古屋高等裁判所にて、控訴審が行われたが、裁判長は、悪質さや計画性、思慮の乏しさなど、総合的に判断して刑は妥当とし、控訴を棄却した。その後、仙北直也の家族は、大阪に逃亡。仙北直也が事件を起こした後、両親と妹二人は、夜逃げするように大阪へ引っ越し、祖父母だけが、実家に残った。祖父母は、孫の起こした事件の謝罪文を、回覧板で回したことが伝えられているが、近隣住民は、関わり合いを持ちたくないと語っている。仙北直也も、不定期刑で最高でも9年のため、2024年には、確実に出所することになる。もうすでに、出所している可能性もあり。どう考えても、
強盗殺人事件である今回の事件。しかし、証拠不十分という観点から、凶悪犯罪が強制わいせつ致死罪で片付けられてしまった。こんな理不尽な罪状と判決。一人の尊い命が、卑劣な犯行で奪われてしまったにもかかわらず、強盗殺人罪が適用できないという、支離滅裂な結果。状況証拠的にも、明らかに殺人であるにもかかわらず、たまたま決定的証拠がなかったため、この凶悪猟奇殺人鬼が、来年には世に放たれる。そして出所後、仙石直也はのうのうと暮らしていく。さらに、マスコミの偏向報道により、凶悪犯罪者の仙石直也のイメージが、歪曲して報道された。世の中の不条理とは、このことを言うのだと思います。逮捕前のツイッター、現 X の寝ぼけたつぶやきツイートを見る限り、この凶悪犯罪者の仙石直也は、一点の反省もしておらず、出所しても、また再犯する可能性があり、新たな犠牲者が出てしまう可能性は、極めて高いと、私は思います。そんなゴミクズが、来年2024年には、確実に釈放され世に放たれる。出所後は、どこに潜伏するかわかっておらず、すでに出所して、今もどこかで潜伏生活をしている可能性すらある。今回の事件以外にも、未成年少年犯罪は、年々悪質化している現状。少年法という、悪辣なぐ法のために、罪のない人が命を奪われ、凶悪事件を起こし、世の中に害悪しかもたらさない無能ゴミが、名前も伏せられ、そして軽い罪となる。一日も早い、少年法の見直し、そして廃止の検討を、切望します。亡くなられた、寺は博美さんのご冥福を、心よりお祈りします。